こちゃん。おららら、ワンコちゃんじゃないじゃん。はい、お利口だね。お利口さん。はい、お利口さん。ルビちゃんはよし。お上手ね。はい、お上手ね。ワンコちゃん。ニャンコちゃん。あら、にゃんこちゃんは？あ、にゃんこちゃんだ。ね。カラス来て。カラス来た？うんうんうん。ああ。コンコンって来た？おそば。おそば。おそばないよ。おそば買ってこないとない。キャベツ。キャベツ食べる？ぶどう。ぶどうなんてないよ、まだ。キャベツ。キャベツ？キャベツと人参があるよ。キャベツ。キャベツ食べる？ぶどう。ぶどうないよ。カラス。カ。シュー。カ。カ。ねえ、カラス来ないね。ルビちゃん、これだよ。これだよ。疲れた。疲れた。ルビちゃん疲れないでしょ。暗くでしょ。暗くなってきたね。電気つける？寒いですか？寒いですね。ルビちゃん寒くない？ 1、2、4、5、6、7、8、9、10。ルビちゃんはルビちゃんは？ミャオ。暗くなってきたね。暗くなってきたね。さて。暗くなってきた。暗くなってきたね。電気つける？さて。シャワー浴びる？さて、ルビちゃんシャワー浴びる？もう寒いよ、今からじゃ。ルビちゃんは？何食べますか？ねえ、そろそろご飯か。何食べますか？キャベツ。キャベツ？キャベツあるよ。でもおそば。おそばないんで。キャベツ。キャベツね。あとで、柿ある？柿さっき食べたじゃん、お昼に。ワンコちゃん。暗くなってきたね。暗くなってきたね。さて。さて、電気つける？ねえ、電気つけましょうか、じゃあ。お、
明るくなったよ、ほら。ね。電気つけましたよ。暗くなってきたね。うん、暗くなってきたね。電気つけたよ。電気つけましたよ。さー暗くなってきた。うん。ね、暗くなってきた。